いやあ、綺麗な毛並みだな。馬はやっぱり白がかっこいいな。日本はどこだ。日本ここやな。アメリカここやな。方角で言ったら向こうか。あ、こんにちは。今こちら詰所の洋室でございます。実はですね、今から詰所の洋室の風呂場のコーキング作業をいたします。まあ風呂場のですね、側面と床のタイルの間に隙間が空いてますので、そこにシリコンを埋めていくという作業です。では今から作業に取り掛かります。ハイネゲン。それ何？はい、今日の、現場ここですね。ちょっと音が反響してて聞きづらいかもしれないんですけど、こちらですね、風呂場の側面とこのタイルの間にこういう風に隙間が空いてるんですね。ここを今からシリコンを埋めていきたいと思います。一体どうやるんですか？まず、このマスキングテープですね、隙間だけシリコン埋めたいので、まずこのシリコンを、あ、シリコンじゃない、マスキングテープをまず貼っていきます。まずね、ちょっとここが隙間が大きいから、まずこっからで、実はこの、作業をする前にもうすでに前のシリコンは剥がしています。なので本当はそれも取っておいたらよかったんですけど、なのでもしこういう作業をする方がおられましたら、まずは前のシリコンを必ず剥がしてください。いい感じじゃないですか。はい、まあまっすぐね、これも綺麗に、まあ、ちょっとね、この端っこの部分はまだちょっと実はシリコンがあんまりたくさん量がないので、本当はこういう部分もまとめて綺麗にやり直したいんですけど、とりあえずこの下の部分だけ今日はやります。こっちはちょっとね、穴が大きいから、どうしようかな、ちょっとここだけちぎりましょうか。これもね、ちょっとシリコンで埋めないといけない大きな隙間なので、こんな感じかな。反対側ちょっと余裕を持たせて、はい、こんな感じですね。綺麗な R をね、出すためにね、ちょっと心を丸くするという感じで、次は今度上ですね、上の部分を使っていきます。はい、これね、もうこのコーキング作業はですね、このマスキングテープにもう全てがかかってますからね。そうと思うわ。なんでこれ失敗したらもうあともう大失敗なんですよ。これね、まっすぐやるのが難しいんですよね。僕の心が歪んでいるからでしょうか。これまっすぐ貼ることによって、最後剥がした時に綺麗にコーキング、シリコンの部分だけが残るので、とりあえずここで止めます。まっすぐに見えるよ。まっすぐかな。まっすぐまっすぐ。多分ね、これタイル自身が、そう、ね、自体がちょっと歪んでるんや。歪んでるね。ちょっとここは下がってるね。だいたいいんちゃう。じゃあすいません、ちょっと妥協してこれぐらいで詰所の人 見たら怒られるかな。いいんちゃう、青年会ね。若さで行こうぜ、若さで。得意の妥協に走るっていう。まあとりあえず、はい。あ、いい感じじゃん、きれいきれいきれい。はい。はい。きれいじゃん。やはりね、こういうのは何でも基礎っていうものが大事なので、最初のスタートが肝心ですよ。こんな感じかな。こんな感じかな。いい感じ、いい感じ。もう妥協してるからまあいいや。はい、じゃあとりあえずこれで、マスキングテープを、貼り終えました。で次にこれですね、シリコンを入れていきます。
これはね比較的そんなに値段は高くなくて、まあ大きいやつやったら1000円以上するんですけど、本当にこういうやつは数百円単位で買えるので、本当にちょっとした部分だけやるんだったらこういう数百円単位のやつがおすすめです。はい、これセットで売ってるんですよ、こういう先っぽにつけるやつがね。なのですごい塗りやすいし、まあ、初心者の方でも気軽にできますので、はい、じゃあ今からこれを塗っていきます。はい、じゃあ端っこからね。はい、じゃあ今からはいシリコン注入ブチャ。あとでね、この後にヘラでまっすぐ伸ばすので、ちょっと気持ち多めにつけてもらったらいいと思います。これ一度切ってしまうと、まあ隙間ができてしまうんで、うまいことその後接合すればいいんですけど、できればこのまま切らずに直線でいった方がいいですね。これね、ずっとね押し続けないとね出てこないんですよ。頑張れ。これまあちょっとねジェル状に近いもんなんで、シリコンってそんなにね液体と違ってサラサラしてないんでね、強く押さないとね出てこないんですよ。これね本当にねちょっと力いるんですよ。なので女性の方はちょっと男性の方に頼んでくださいね、もしやりたい時。そうですね、結構ね力がいりますね。まあ、これどうせね汚くなっても後でヘラで伸ばせますから、ヘラで最後調整していくっていう感じですね。なるほどね。来ました、難関ね。ここを大量にいけいけ注入して水漏れしないようにちょっと多めにつけます。ちょっと今ね汚いですけど後で伸ばしていきます。さあ最終コーナーを回ってきました。最終コーナーを回ってきました。さあゴールテッパー目の前だ。いけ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 。さあ最後のコーナーです。ゴールは目の前だ。もうちょいもうちょいもうちょい休憩しようか。落とちゃったやんけ。最後の力を振り絞ってよいしょ。オッケー。よいしょ、ちょっと最後多めにいっておきましょう。はい、オッケー。よいしょ。くるくるくるっとね、あ、側面についた。おいおいおい。これだから青年会は。はい、ではこのね、ちょっとヘラというかスプーンみたいなやつなんですけど、このこっち側ですね。こっち側が前についていたコーキングを取る方で、こっち側が新しく塗った、シリコンを、きれいに平らに塗っていく、調整するヘラですね。なるほどね。じゃあ今から、これで、まあ、きれいにねビーッと、お、いいやいいや、こういう感じに節約して少なめに、まあ、つけるのもいいんですけど、多めにつけた方が確実に隙間が埋まりますので、ね、はい、ビヨーンとここですね。おー、きれいきれい、もういい感じやん。最大の難関も突破しました。早いな。で、こういう風にですね多めにつけていくと、今ここにちょっと多めにね残ってるのが足りないところを補って埋めていってくれますから、まあゆっくりでいいですよ。ちゃんと埋まっているかどうかを確認しながら。きれいや、めっちゃきれいや。まあこれはそんなに長い距離というか広い部分をやってないので、もう全部先に塗って今ヘラで伸ばしてますけど、もしいろんな部分広い範囲をするのであれば、もう一箇所ごとに、シリコンを入れてヘラで伸ばす、うんうんうん、シリコンを入れてヘラで伸ばすってやった方が固まらないので。なるほどね。はい、こまめにね。はい、でこれね本当にマスキングテープ貼らなかったらね大変なことになりますからね。よいしょー。でまあ一応丁寧にやった方がいいと思うので、僕の場合はこれもう一回いきます。最終調整で、ちょっとねここの場合はタイルがちょっと
まあ見たら分かると思うんですけど、ガタガタしてますから。そうだね、ちょっとやりづらいところもあるんですけど、これがフラットなところだともっとやりやすいので、簡単です。まあこういうのもね、本当に自分で直せることですので、まあそれのね、まあ今回こういう風にできますよっていうのも紹介と、でまた、青年会でもね、こういうこと必要な方がおれば作業しに行かせてもらいますので、反対側もこんな感じですね。はい、まあ一番大きな穴が開いていたところも今こんな感じで、はい、これで綺麗に埋まっていると思います。でまあ最終チェックでね、綺麗に平らにねやっていって、まあ何回もやればやるほどね、綺麗になりますから、まあ本当これっきりはないんですけど、まあ綺麗に使っていただきたいので、ちょっと綺麗めにマスキングは妥協しましたけどコーキングは妥協しません。まあ水漏れしたら元も子もありませんからね。そうね、はい、まあこんな感じでいいでしょう。いいんじゃないの。はい、ではまあいよいよ最後ですね。最後はこれから乾かすんですけど、乾いてからマスキングテープを剥がしてしまうと、せっかく隙間を埋めたシリコンも一緒に剥がれてしまうので、うんうん、乾く前にマスキングテープを剥がします。はい、これがね緊張するんですよ。綺麗にできているかどうかっていうのはこれで分かりますからね。本当だね。いきますよ。はい、いきます。ビョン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 。お、いい感じや。いい感じ、いい感じ、いい感じ、いい感じ。めっちゃ綺麗じゃん。めっちゃ綺麗や。自画自賛。最終コーナーを曲がります。曲がります。はい、ちょっと最後ね、ここねちょっとシリコンついたんで、これね、これはちょっと後で綺麗に取りますからね。ね。はい。いいはい。今度袋ですね。はい。箱根駅伝で言ったら今山下りです。よーいスタート。はい。では行きますよ。でやーだー。はい。いい綺麗にいってますよ。はい。ではラスト、いったー、よっしゃー。はい、という感じで、今日の作業はこれで以上なんですけど、今青年会も、新型コロナウイルスの感染拡大で頑張る隊を自粛しておりましたけど、これから、まあ、状況を見極めながらですけど、徐々に徐々に頑張る隊も再開していこうと思っております。もちろん少人数編成で行きますし、あまり遠いところへは行けませんけれども、で頑張る隊も宣伝ばかりのイメージがあるかと思いますけれども、はい、まあ、もしこういう作業も必要な、ところがあれば、まあ、教会でもいいですし、布教所、それから信者さんのご家庭でもいいですので、まあ、気軽に、委員長の方まで、連絡いただけたら行かせていただきますので、はい、まあ、青年会もこういうことを頑張る隊でしますよっていう動画でした。イエイ、ありがとうございました。ありがとうございました。何やってんすか。ちょっと撮らないで失敗したの失敗したの、やめてやめて、完璧な作業のまま終わりたかったの、撮らないで。え、何やってるんすか。え、隙間が空いてるから埋めてるの。いいじゃん、凹凸だからここのタイル難しいもん。そうだね、難しいよね。難しいもん、ね、頑張ってる。これ小細工やってるよ。小細工、小細工してます。小細工投了です。実は妥協しました